いちご、今日も可愛いね。ねえ、このまま二人だけでどっか行っちゃおうか。青山くん、僕はもう、いちごのことしか目に入らないんだ。ほら、もっとこっちにおいでよ。青山くん、どうしたの？ごめんごめん、猫耳が出るの面白くってついからかっちゃってごめんね。お詫びにランチデート行かない？青山くんたら。でもそんな青山くんも大好き。僕も猫耳出そう。